い、こんにちは、ゆかりチャンネルです。今日は五商産業さんに行って買ったものの紹介と、あと今編んでいるものの紹介をしていきます。はい、で金曜日にマーケットに行ってきました。でお昼は、そう、五商産から車10分ぐらいで行ける桜ラーメンっていうところにいつも行くんですよ。もうね、たまたま立ち寄って時にすごく美味しくて、もう毎回五商産業さんに行く時はその桜ラーメンさんに寄るか後で寄るかして向かうんですけども、 そこしか知らないから、もし美味しいお店とか一宮の方でここが美味しいよってとこあったら教えてください。またそういうイベントのある時に、そっち方面に向かった時に遊びにというか食べに行きたいなと思ってます。ラーメンじゃなくても何でもいいですよ。ここのランチがすごくおすすめとかあったら教えてくれると嬉しいです。はい、で最近ね、ちょっと東海さんの7割引きの系統を大量に買った後だったので、五商産業さんは編みぐるみに使えそうな糸を探しに行ってきました。っていうのも、もう冬物がね、どんどん100均の方から消えてってしまったので、そう、この間紹介したこの子のね、この糸、これももう置いてなくて、なのでちょっとこういった冬物の糸を探してきました。でちょっと先日の動画でも載ってたと思うんですが、カーリーモヘアという糸です。でこれの編み地があったので、これね、セリアさんとかでもね気になってたんだけど、編み地がどんな感じになるかわからなくて、一回も買ったことがないので、たまたまね置いてあったから、こちら、これね10玉で500円だったので、とてもお値打ちなんですよ。でこれね、カーリーモヘアっていう糸で、色ナンバーが2番で、こちらジャンコードです。アクリル80のポリエステル20の 25g 玉巻き 42m、 かぎ針8号から10号ということで、これを買ってきました。なんか後からね、ホイップスも欲しかったなとか思ってたんだけど、そうで、こんな感じのね、やっぱりねこれ味があるんだよね、この糸。まあこれでもちょっと編んでみようかなと思います。であと1個はこのリトルバニーという糸が3玉入っていて、でかぎ針とチェーンが入ってて、キットなんですけど、これもう残り2つしかなくて、ポシェットになるんですね、こんな感じので。見本はここに紐がついてたから、斜め掛けスマホポーチみたいになるんですけど、そうだと思って買ったら、これはチェーンだったので、セリアさんに行って、こういったね、今ショルダーストラップっていうのが100円で売ってるんですよ。これすごくない？ね、これはセリアさんです。でそれを編もうかなと思って買ってきました。かぎ針も入っててねお得ですよね。これは500円です。でこれもセリアさんのやつだけど、すごくいいんだよね。これ紐が110センチ、こんな感じに、で編み地にこれを引っ掛けるだけで、結構ねしっかりしてるしね、作りも。ほら、で作ってみようかなと思って買いました。まあ今回はこれぐらいですね。そんなに買ってないので、楽しみにしてますってコメントいただいたんですけど、なんかちょっと途中から心が痛くなってきて、こんだけしか買ってないけどごめんねみたいな気持ちになってました。でそうそう、編みぐるみね、この子とかね、この糸がだいたい3玉買ってたんで、1玉やだいたい1体ぐらいずつできました。でこの子新入りちゃんです。もうね、全く同じにはならないけど、あれ頭の長さが違うね、この子。ちょっと
長細く。で今回はお花をこんな感じね、ウッドビーズのお花を服に縫い付けて、ここをね、点点点点点刺繍して、後ろはこのボタンにしてます。もうちょっとカバンとかも編みたいなと思ってますが、よいしょと。単色のさ、太い糸があまりにもなさすぎて、黄色で編んだけど、まあ可愛いか、いいね。そう、なんか編みぐるみをね、ぼちぼち編みながらいろいろ準備しています。で、菜花の里は入場料がいりますよ。だけど木曽三川公園に行ってきたんですけど、あそこはね、駐車場代もなかったし、中に入るお金もいらなかったのでおすすめです。でチューリップが今からいっぱい咲くのかな、ね、20日からって言ってたから、もうそろそろ、ね、咲き始めます。すごいいい天気で良かったんですよ。でもまた今週寒くなるみたいだね。上がったり下がったりしつつ、でこれ靴下編んでます。かかとはもう終わって、ちょっと今回ね、足首の部分はちょっと短めにしました。でパパとね、車の中でよくお話しするんだけど、まあ、私も好きなものが、のめり込むものが見つかったし、パパもね、今テニスにすごい夢中になってテニスをやっているので、なんか一生かかっても自分がのめり込むものをが見つからないって人もやっぱりいるんですよ。私はもう最近はこう、昔から手芸は好きだけど、編み物にここまでハマるとは思ってなくて、一時はずっとパッチワークやってたし、一時はずっとフェルトのマスコットみたいなね、小高てるみさんの本から子供の時はずっとそれを作ってたりとかしてんだけど、何にも興味のあるものがないねっていう人もいるんですよ、やっぱり。だから私はなんか幸せだなと思ってて、まあ何もない人は何もない人で、気ままにやりたいことだけやって過ごしてるんだろうけど、この夢中になれるものがあるってで見つけられたっていうのはすごいなんか宝だなと思ってて、それでこうやって YouTube もできてるし、あと編み物のお話でお友達と話もできたり、家族、母とか妹とかとも趣味の話でね、話も合うし、なんかたまたまね、こうして巡り合った編み物にこんだけハマれるっていうのはなんか幸せだなって思います。何にも興味が湧かなくて、何夢中になれないねっていう人もまだまだ、その自分が興味があることに巡り合ってないってことだもんね。それはそれでなんかもったいないなと思っちゃいます。そんなに深く知れてるわけじゃないけど、こうして編み物で手を動かしてたりする、もう動かしてるない時間はないぐらいに、なんかもうちょっとなんか何もしないで休んだらってパパに言われるんだけど、なんか手が動いてでないとダメなんですよ何もしないでぼーっとすることがもう最近は全然ないな、編み物を知ってからは。なんかちょっとぼーっとする時間、あ、ちょっとで暇ができたなと思ったら続き編もうかなとか、今度何編もうかなって本を開いたりで、私はもう一つすごく上手になりたいなと思ってるものはギターがあるので、アコースティックギターで
生き物係さんの楽譜を見ながら、楽譜を見ただけで弾けるようになりたいなとか、弾き語りしてるととても楽しいので、まあ、自分でカラオケの伴奏をして自分でカラオケを一人で完結できるみたいな感じで、もう誰もいない時は弾きながらバンバン歌ってるので、ギターとも巡り合えたし、そうギターなんてもうかれこれ5月、あれ子供の日に買ったから5月が来たら5年ぐらいやってるんじゃないかな、4年かな。コロナ禍になって買いに行ったからね、もうそろそろ5年になるのではないでしょうか。あまりなんかめぼしい成長は見られないですけど、でも一番最初の動画とかを見ると、まあ成長記録としてたまにねショートで動画を撮ったりするんだけど、まあ、最初よりも多少はね亀の歩みでもできるようになってくることが増えたりしています。で夜はある程度もお風呂とかも入って、まあ、パパとの時間が取れそうな時は韓国ドラマ見てます。だいたい9時半ぐらいからかな、韓国ドラマをネットフリックスで、今ハマってるのはペントハウス。もうめっちゃねハラハラしてね面白いんだよね。あれ見たことありますか、ペントハウスなんかすぐさドラマの中のさ俳優さんたちがさ罵り合ってさ殴り合ったりするのが笑えちゃって、もうなんか淡々、日本のドラマってそういうことあんまないような気がして、なんかすんごい言い合って結局は髪の毛引っ張って引きずり回したり叩いたり殴ったり、あんだけ感情を表に出せるってある意味すごいなと思うんだけど感情押し殺すタイプだから私だけどそれはね娘が面白いよって教えてくれたので最近見てます。で娘がもう2も見て、気がついたら3ももうアップされてるって言って、ペントハウスは3まであるみたいなので、まあこの先ちょっとの間ずっとペントハウスに沼って見ておりますね。俳優さんたちも面白いしね、なんかキャラが濃い。みんな今年さ本当に花粉すごいな、私コロナになったからかな、なんかすごいアレルギー症状が今年過去最高出てるかもしれない。関係あると思いますか。今まで花粉症といってもそんなにね薬まあ多少は飲むけど、こんなに毎日ちゃんと欠かさず飲むってことないし、寝てる時にそう寝る前に飲んでから寝ないと、もう朝さ鼻水でさ目が覚めるの、すごいことになってきて鼻が詰まって、だからもう絶対寝る前に花粉症の薬を飲んで寝るんだけど、そうすると今度は口がカラッカラに乾いて目が覚めて、今年はなんかひどいな症状が、鼻ばっか噛んでるからもうティッシュもすぐなくなっちゃって困っちゃう。だから杉薬局行かなきゃいけないんだ今日。そうで靴下もこうして編んでて、そう夢中になれるものをね見つけられたで幸せだなって話です。今日ははいこんな感じね進んできたよう。でも私さぽっちゃりくんなのにこれに何号で編んでんだ、1号かな、うん1号で編んでる。でも大丈夫だね、そんなに変じゃない。はい今日は簡単に購入品紹介と、ね、編みぐるみちゃんたちを今ちょっと頑張って編んでるので、それとあとあそうそうそうコメントでいっぱいシューマイが可愛いから編みたいですとか、ビールが可愛いから編みたいですってコメントいただきありがとうございます。時間が取れる時に少しずつね、なんかプチぐるみシリーズみたいな、豆ぐるみシリーズみたいなのちょっとの期間やろうかななんてちょっと計画してます。なんかシュールな感じの
なぜかね、あのしめじトリオ、しめじトリオを編んだ時に、あの納品先に持ってったら、みんながこのしめじが大好きすぎて問い合わせが多いってことだったので、過去動画にね、しめじトリオっていうのも上がってるんです。あとセクシー大根ちゃん、セクシー大根ちゃんも上がってるので、よかったらそちらも編んでみてください。はい、では最後までご視聴いただきありがとうございました。ゆうかりチャンネルでした。バイチャー、またねー。